両方とも MD です。違うのは収穫する基準が違うんです、うん、ハニーグローで緑のものは存在しないです。サイズがちっちゃい。でこっちの方が、ね、日持ちするんですよ。どうもこんにちは。ここです。スーパーフルーツティーチャーのなおです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、暖かくなってきまして、はい、もうこういうちょっと南国系のフルーツの時期になってきたのかなっていうところなんですけども、はい、まあ、1年中あるけどね。まあ1年中あんのよ。あるんよ。でもなんかさ、雰囲気ね、雰囲気寒い時より暖かい時の方がこういうちょっとトロピカル系のフルーツのイメージがさ、うん、あるやん。まあ年中あんねんけどな。まあまあ、はい、ということで、はい、本日はパイナップルの食べ比べ動画でございます。はい、はい、っていうんでパイナップルもね、いろんな品種あるんですよね。ありますよ。あるんですよね。ありますし、今ね日本パイナップルの消費結構伸びてるんですよ。へー、はい、まあ、これちょっとスーパーでもよく見るね。そうなんですよ、うん、ね、本当に最近ですよ。2019年あたりからもういきなりガンと伸びてるんですよ。しかもあの嬉しいことに、うん、伸びてるのは、まあ、外国産もそうなんですけども、国産の沖縄産のパイナップルの消費が伸びてるんですよ。あ、沖縄頑張ってるじゃない。沖縄頑張ってる。で頑張ってて出荷量伸びるの、値段下がるのなんですよ。量が増えてるってこと。そうなんですよ。最近何でも値段上がるやん。上がる上がる。そうだから、このちょっと値段が落ちてきてるのがね。そうなん。はい、もう本当に需要と供給の原理ですね。需要が高まって出荷量が増えたら、ちょっと値段も下がってきてるっていう。え、でもさ、うん、最近そういうの言ったけどさ、年中あるって言ったやん。沖縄のパイナップルは別に年中あるわけじゃない、はい、今の時期です。そうやろ、今の時期です。それはそうやな。年中やろうと思ったら外国産やんな。そうですね。やっぱあの沖縄もね、亜熱帯なんでね、常夏じゃないんで、うん、やっぱり四季があるんですよ、うん、で、まあ、これをフィリピンとかは常夏なんで、はいはい、まあ、一年中夏っていう国から来るから、あの本来夏のもんやけども一年中出荷できるということですね。沖縄のじゃあ、はい、パイナップルは今頃、うん、そうですね、これからですね。7月ぐらいまで、本当に暑くなりきるぐらいまでがあの一番いい時期ですね、うん、はい、じゃあちょうどこれを見て、はい、沖縄のパイナップルに興味持ってもらって。けど実はでもこれは沖縄いっためっちゃ刺さった今。いったパイナップルはね、危ないですよ。危ねえ。めっちゃ刺さった。いった、血出たかなと思った。まあ、はい、これは沖縄さんじゃないんやけどな。はい、はい、これはフィリピンですね。で、はい、でこれはどういうパイナップルですか、今日の比べ、はい、これはですね、昔パイナップルといえば酸っぱいものしかなかった時代に、ああ、それっていつ、かなり昔、かなり昔、僕ら子供の頃ですよ。その頃に元祖ゴールデンパインとして出てきた品種ですよ。甘いパインとして出てきた。そうです、デルモンテゴールド。デルモンテゴールド、はい、もう今ゴールデンパインって結構一般的やんか。ほうほうほう。でも本当にゴールデンパインっていう名前で出てきたのはこの品種なんですよ。この品種でどういうこと、どういうこと。このデルモンテゴールド。ああ、そういうことね。品種名は正確には MD2 っていう品種なんですけど。品種名はまた違うんだ。また違う。MD2。MD2。はい。またあのデルモンテゴールドっていうあのブランドというか、あのそういう名前で出てきたんですよ。はい。これがもう元祖ゴールデンパイン。甘いパインな。そう、甘いパインですよって出てきたんですけども、うん、最近この MD2、うん、ゴールデンパインにも、うん、同じ品種やけどもさらにこだわりのものが出てきたんですよ。うん、ほうほうほう。それがこれです。ハニーグロー。これ一緒なんやの。同じ品種です。大きさが違うのはこれたまたまの。これはあのサイズが違うだけです。違うだけ話だな、はい。大きいのもあるってことやな。そうです。大きいのあります。はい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 、でこれも DNA は同じです。両方とも。両方とも MD2。MD2。はい。違うのは収穫する基準が違うんですよ。うん、ほうほうほう。あのパイナップルっていうのは結構ね、熟度にシビアな果物で、本来はこれ大規模農業には向かない果物なんですよ。大規模農業も特にパイナップルとかプランテーションで作るんで、うん、もう大量に植えたやつを、うん、あのもう効率よく収穫していく。はい、今日はここを取るぞって決めたら、もうそこはもう熟してようが熟してなかろうが全部取るっていう、はいはいはい、そういうあの収穫の仕方をするんですよ、うんうん、でパイナップルは最後、うん、もう収穫適期の直前に一気に糖度がグッと上がる果物なので、ほうほう、未熟だと全然おいしくないんですよ。おいしくないね。美味しくない。全然糖度上がってない。上がってない。なのですごいあの熟度がシビア。あ、そういう意味でね。そうなんですよ、はいはいはい、取るタイミングがすごく大事だよってことね。そうです、はいはい、あの本当に熟で収穫適期ギリギリに取らないと本来の味は発揮できないんだけれども、はいはいはい、今現在の主流の収穫の仕方はそういう確率的に収穫するってやり方をしてるんで、はいはいはい、熟度関係なしと。熟度が上がってるやつもあれば上がってないやつもあるけども、ここの地域取るよって決めたら全部取っちゃうからってことね。なのでその結果、当たり外れが大きくなってると。めっちゃ酸っぱいのもあるし、うん、あ、当たる今回当たりやなみたいな、そのバラつきが出てるっていうのがパイナップルの現状なんです。あるある。でそこにデルモンテが、いや、もうワンランク上のプレミアム商品を作ろうよ
っていうので出したのがこのハニーグローです。でこれは何が違うかっていうと、確率的に収穫はしないんですよ。でこれはこのエリアはハニーグローですよっていうのを決めるんですよ、はいはいはい、ここはもうハニーグロー専用畑って決めてるんです、ね、でそこには熟度を見極めれる専門のスタッフが必ずいてるんですよ、はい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 、で機械で一気にガーンと取るんじゃなくて、これは収穫的、これはまだやから次まだ取ろうっていうのをちゃんと目で見て取ってる。で完熟したものだけを収穫するっていうのがこのハニーグロー。ちょっとものすごい手間かかってますよこれね、ハニーグローって書いてある。これさ、それやから色黄色みがかってるってことはやっぱり熟度がいいから、うん、そうなんです。ハニーグローで緑のものは存在しないです。あ、そういうことね。はい、ということはこの個体はどれだけ早く取ってるかってことですよ。まあだいぶ緑やもんね、はい。まあ、よく見るのは、まあ、こっちですよね。こっちはね、うん、出荷してから、まあ、販売する前の時間とかもいろいろ考慮しないといけないんで、うん、やっぱり日持ちがするように収穫するっていうのが、まあまあそれはそうです。そうですね。なのであまあ、確実的に取るのであれば熟したのに合わせるんじゃなくて、ギリギリ取れる未熟なところに合わせないとなかなかね難しいっていうのがあると思う。これでも一個皆さんに言っとかなあかんのが、はいはい、よくあるやん、取った後これ置いとったら黄色くなるんでしょって思ってる方多分いると思うんやけども、うん、はい、パイナップルは違います。ならない。何を言うてんねんと、うん、パイナップルに失礼やと。そんなほんまにパイナップルは確かに追熟できる果物だと思ってる方結構いらっしゃるんですけど、ね、うん、一切しないです、うん、はい、置いとくと酸は抜けます、はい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 、ただこれは追熟というよりもパイナップルの収穫後は呼吸をしてます、うん、でこの呼吸をした時に、クエン酸を消費するんですよ、はいはい、なので劣化の一つの過程としてエネルギーとしてクエン酸を使ってるので酸が抜けていくんですね。ただこの時問題はクエン酸だけじゃなくてこの呼吸には炭水化物も使ってるんですよ。はいはいはい、糖、糖ですね。だから当然甘みも落ちてます。ああ、そういうことね。甘みも落ちる、で酸がグッと落ちると、うん、なので甘くは感じ、甘くなったような感じはしてるんだけども、実は糖度は下がってるんですよ、うん、まあでもそもそものポテンシャル低いってことだな。そうですね、熟度が未熟やったらな、はい、なので一番ベストは樹上で完熟した子、うん、これをできるだけ早く食べる、うん、そしたら呼吸で酸を落とす必要がないんで、もともと酸はないんでね。で、呼吸で炭水化物を消費する前に食べてしまうっていうのが一番ポテンシャルの高い状態で食べれると、うん、もうそれを実現すべく作ったのがハニーグローです。ちょっとまた別で、はい、パイナップルの見極め動画ちょっと撮ろうか、まあ、今日はちょっと食べ比べ動画なん で、ね、ハニーグローとこの一般的なデルモンデゴールド、うん、はい、この2種類をちょっと食べましょうか。はい、わかりました。じゃあちょっと用意お願いします。はい、用意してもらいました。はい、でここにちょっと一切れずつあるんですけども、はい、ちょっと手元を、もう見た目全然違いますよね。そうなんですよ。こっちが一般的にデルモンテゴールドで、はい、こっちがハニーグロー、うん、だちょっと気になるのがさ、うん、これちょっと行き過ぎてない？ハニーグローでしょ、うん、そうなんですよ。だいぶ透明というか、うん、言ってるんやけど缶詰みたいな感じになってるもんね、うん、そう。これはちょっと行き過ぎ、行き過ぎです。これがねハニーグローの欠点なんですよ。そう、完熟で収穫してしまうがために、うん、ちょっとでも売れ残ったりとか流通に時間かかるとすぐ過熟状態にまで行ってしまうんですよ、はい、早めに食べなあかんってこと。あ、本当に早く食べないといけない。これでもでも美味しかったらまだマシやな。まあそうですね、あ、うん、まあまあ、日持ちがするかどうかは売り手側の問題なんでね。お客さんはもう今日食べようと思って買えばいい話なんで。そういうことでもな、はい、OK、 わかりました。じゃあ食べ比べをするんですけども、はい、評価、はい、もう一応したいと思うので、うん、糖度、はい、甘みで酸味やね、酸味、あと香りですね。香りやな、はい、で香りは数字というよりは、まあ、主観ですね。香りの強さもじゃあ点数にしましょうか、はい、わかりました。だからこれはやっぱり一般的な方から食べる方がいいんやんな。そうですね、そうやな。一般的なデルモンテコード、別にこれも別に悪いわけじゃない。悪くないよ。初めて食べた時衝撃やったもん。何歳の話よ。小学生ぐらいめちゃめちゃ甘いなこれって、うん、まあ、香りはいいわ。いただきます。デルモンテコードね、おいしい。おいしいやん。おいしいですよ。全然おいしいやん。水分量めっちゃあるし、うん、これでもこれさっきも言ったけど、これぐらいの色のやつ、これって今日今切った。あ、そうです。全然いいやん。おいしい。おいしいね、うん、パイナップルらしい。パイナップル、うん、想像してる通りの感じだね、うん、ただ一個気をつけないといけないのが、僕個人的にはパイナップルがちょっとアレルギー来てまして、私正直今食べるとちょっと怖いんです。軽いアレルギーやから。なんやねん軽いアレルギーって。またね苦しくなんのよ。ちょっとちょっと今何あんの。イチジク、イチジク、キウイ、キウイで次に今ちょっとパイナップルが来てるのよ。パイナップル、マンゴー、バナナは大丈夫なの。
あ、出てないね。出てない、うん、出てない。時間の問題な気がするけど、パイナップルはちょっと来そうな雰囲気がしてて、すいません、ちょっと、はい、どんな雰囲気よ。でもね、はい、美味しいわ。僕ちょっと糖度言いましょうか、はい、まあ、糖度ね、まあ、もうちょっと甘くてもいいかなと思ってる感じはあるけど、うん、糖度6。ああ、はい、うん、いいとこですね、はい。酸味はねほぼないけど2ぐらい、うん、うん、香りはちょっと弱いかな、4ぐらいかな、はい、うん、はい、そうですね。僕の評価いきましょうか、うん、ここ甘みは6ですね、うん、で酸味は、まあ、ないです2、うん、香りも弱いですかね、うん、3、まあ、そうやね、うん、そんなもんやね。結構ねパイナップルって香りが豊かなんですよ、うん、その香り強いっていうのもいろんな種類の香りを持ってるんですけども、うん、もう一番オーソドックスなもうパイナップルと若干リンゴっぽい香りがあるっていう、そういう感じですかね。分からんでもね、はい、パイナップルって感じですね、うん、そうやな。まあでもパイナップルで糖度が、うん、5以下はちょっとさすがにちょっとしんどいなと思うけど、まあ、5はやっぱ欲しいなってとこやな、うんうんうん、たまにもう真っ白のやつとかあるやん、あるね、ボリボリのやつね、あれはちょっともう糖度2、3なみたいな感じのやつはあるけど、あれはちょっと嫌やけど、これ全然美味しいです。そうですね、甘みがあるんでね、うん、ああいうボリボリのやつっていうのは結構酸ばっかりやんのやつあるんで、そうああいうのは嫌ですね、ちょっと残念なよね、うん、じゃあ続きまして、はい、これがハニーグロー。ハニーグローです、まあ、ちょっと熟度行き過ぎてるかもなっていうところの、そうですね、あこっちの方が香りいいかな、うん、うん、そうだね、はい、でハニーグローいただきます、はい、うんうん、やっぱりちょっと果実感あるかな、うん、うん、そうやな、ちょっとなんかね噛むというよりは、うん、なんかホロホロホロってほどけてるぐらいちょっと柔らかいね、うん、うんうん、なるほど、うん、あとね、後味が、うん、まあ、パイナップルらしいっちゃパイナップルらしいねんけど、うん、後味が何て言ったんやろ、パイナップルの味が濃いというか、よく言えば濃い、うん、悪く言えばちょっと癖がある、いや癖えぐいというか、うん、まあ、えぐいまで言ってないんやけど、なるほど。僕さっきのねノーマルのゴールデンパイン、うん、MD2 は酸ないと思ったけど、うん、これ食べたらさっきの酸味がちょっと恋しくなるね。あ、ちょっとさっぱり、まあね、あの甘いけどさっぱりさせてくれるやん。これをそのさっぱりさせてくれるのがない分、ちょっと後にグワって残るっていう感じ、ね、そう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 。だから後味残んねんけど、うん、これがいいか悪いか多分個人差あるな。それは好みですね。あのさっきよりも口の中ずっと残ってる、うん、甘いのが、ね、南国感が口の中にありますね、うん、なるほど。まあでもどうやろうな、糖度同じぐらいやけどな、うん、今回で言ったらまあ6で酸味は1かな、うん、ほぼさ、うん、香りは5、さっきよりちょっといいかなってぐらいかな、うんうん、そうですね、うん、はい、僕も糖度は一緒です6、うん、3も一緒かな1、あの極めて少ない、うん、少ないね、少ない。でこれは1だからいいっていうよりは、僕はさっきのちょっとある方がさっぱりさせてくれて、うん、僕は好きかなっていうところなんで、これ好みによるとこかなって思います。で、香りはね、あのさっきのと比べるといいです、うん、いいね。まあここじゃの全く一緒やな、5か、うんうん、まあ、もうちょっとあってもいいかな、6でもいいかな、ね、ぐらいな感じのな、5やけど、うん、なんかまあココナッツまではいかへんけども、なんかこうちょっと南国の感じのまったりとした甘さが、そうか、残ってる、そうやね、バニラでもない、なんかこう、ずっと、そういうか、まあ、パイナップルで、うん、なんかでもやっぱり、そうやね、濃いのはこっち、うん、あとはその爽やかさがない分だけ、さっきのリンゴ感がちょっとないって感じかな、ないないない、うん、うん、よくあるやん、喉にくる甘さがこっちの方が強いというか、はいはいはい、だから甘みが強い人が好きなのはこのハニーグロー、はい、まあ、いいかもね、いいと思います。でも酸味もあって、まあ、パイナップルらしく爽やかに食べれる甘みもあってって言ったら、一般的なデルモンテコールドがいいかもな。そうですね。でこれで果汁だから古いのかと思いきや、もう パイナップルでこの葉っぱで鮮度見るんですけど、全部ピンピンしてるんですよ。ピンピンしてるな、うん、枯れてないもん、ね、だやっぱり、まあ、超完熟状態で収穫して、そこから、ね、熟度が進んだためにこうなったっていうですかね、うん、なのでまあ好みによるところだな。でこのハニーグローに関してはね、実はもう一つ企画があるね。ほう、ミニグローっていうのがあって、ミニグローこのハニーグローもっとちっちゃいんですよ、うん、ハニーグローじゃなくてミニグローって、ミニグローって名前出てるんですよ、うん、で、はい、で基準はハニーグロー全く一緒です、うん、同じように収穫適期で取ってるんやけども、うんうん、サイズがちっちゃい、うん、でこっちの方がね日持ちするんですよ。へえ。しかも一玉あたりの値段も安い、当然ちっちゃい、まあ、ちっちゃいからな。そうで結構お手軽な値段で買えるんで、これスーパーで見かけたら、この大型のハニーグローほど熟度はシビアじゃないんで、うん、はい、一回ちょっと手に取っていただきたいなと。で小玉とはいえ、それ切れば家族 3,4 人食べれるぐらいのカットフルーツはできるんで、うん、うん、
え、値段的にはどうなん、同じ、これ今回はちょっとさ、うん、ハニーグローの方がちょっとちっちゃいけど、はい、あの大きさが同じだったとした場合、はい、値段差はどれぐらいあるの？うん、倍とは言わんけど。そんなにちゃうの？違う、え、そんなちゃうの？違うの、結構高いんやな。違うの、そんだけ人かけるだけで。そう、まあ、ちなみにこれね、 MD2 ノーマル品のエクストラスイート、うん、はい、で玉はかなり大きいサイズ、大玉サイズなんです、うん、これで大体一玉900円ぐらいする、はいはいはい、でそれに対してこっちは、ハニーグローですね、うん、ハニーグローの、まあ、サイズでいうとこれよりも2サイズ下なんですよ、まあそうやね、うん、これで1200円、ほなもうこれ大きかったらもう、いやもう本当に倍とは言わんけどぐらいまでいきます。下手したら1800、2000円とかみたいな、うん、まあ、2000円はいかへんかな、まあ、そうですね、1000円台後半いくかな、1700円とか1800円、ああ、まあとになってくると倍やな、倍ですね、なんでお値段はそれなりにいい値段します、うん、はい、ただミニグローは安いです、ミニグローは安い、3キュッパ4キュッパとかで買えます、まあ、それを含めてどっち買うかやね、皆さんの、あ、それでも味が濃い方がいいっていうのか、はい、まあ、さっぱり系で全然これで十分だよってやったら、これといっぱい食べれるもんね持て余すぐらい切れるよこれ、900円全然いいよね、まあ、最近パインのカットフルーツもいっぱい売ってるけど、売ってるね、まあ手間じゃなかったらね、こういうの家で切れたらね、まあでもみんな切れへんやろな、もう特にね、 うちのせいでもあるんやけど、もうここがなめっちゃゴミになるからな、そう本当にね、パイナップルを1日分切ったらもうそれだけでね、あの巨大ゴミ箱が全部パイナップルだらけなのもんね、しかもビニール袋破れんのよね、そうこれパイナップルって何パーセント捨ててるか知ってる？4割、うん、そう 40% ゴミない、そうやろな、そうそうやな、まあそんなもんやな、そう食べれる分は重量の 60% しかないんで、もとんでもない商品、はい、はい、まあでもこの暖かくなってきたこれからの時期にね、うん、ちょっと爽やかな感じで、しかも甘みもあってっていうところのね、はい、パイナップル、しかもそんなお値段も高くないですからね、うん、量考えたらね、うん、まあ、そういうのもぜひ皆さんご自宅で、うん、まあ、食べていただけたらなと思うので、はい、ちょっと参考にデルモンテゴールドとハニーグローの、はい、ご紹介でございます、はい、いいでしょうか、はい、はい、では次回もよろしくお願いします。